やっぱりな。真っ暗になるぞ。あれどこだ。準備が悪い。おお、いい感じだこれ。ほんでいい。ついたで。これ。おいでちゃんとつくのかな。つく。つくよ。大丈夫だよこれで。大事に育ててやらんとかいけてへんか。あ、ついてるじゃん。大丈夫大丈夫大丈夫大丈もっとフェザースティックを作っとかなきゃなかった夫。な。なんだね。いいやんこれ、ついたじゃんこれ。いや、風向きは全部俺の方来そうだ、これ。消えちゃったから。ついてるわ。原始人にはなれんの。いいね。ついたじゃん。これ。本当？消えちゃへんかな。乗せすぎだろそれ。大丈松ぼっくり持ってこよかっ夫。ある。松ぼっくりある。たの。あるの？あ、消えた。か。消えた。チーンか。消えた。出た出た。せっかく。ねえ、言ったでしょ、そんなにうまくいかんって。うまくいかんね。いや、いた。出た出た。これすらつけへんかして。やめた方がいいのお前。なんだやっぱ。結局これになっちゃったの。もう固形燃料でいいでよ。あ、そうだ、固形燃料持ってきただ俺。ちょっそうだな。と頑張ってみる。ちょっと乗せすぎたね。うん。やっぱ風がある程度通らんとね。よし。やっぱりチャッカマンだ。分かった？分かった。やっぱりチャッカマン。腹痛くなった。やっぱりチャッカマン。うん。顔覚え。チャッカマン、チャッカマン。じゃあそういうことで。はい。